ガ盛り。これはすごいですね。はい。高級品。買ってきました。もも肉。これを使って、スリーブロッコリーをしていこうと思います。一番。こいつを使っていきます。ギガ盛り。これいらんか。塩コショウ。縮むとね、これはもうでいけると思います。いった。まあこんな感じでできるように全部下準備をしてから用意します。適当です。1、2、3倍。2、3、1、2、3、4、5。混ぜましょう。はい、以上で一旦下準備をしまーす。これポケットストーブ買いましたので、これついてるんですけど、結構これ臭かったりするんで今回はやめときます。これ固形燃料で焼いてみようかと思います。ポンポンここに置いて取り焼きますか。60分からこっち60分、こっち50分。13個で外のバーナーでどこ閉めとこがいいかな。あちち溶けた。閉めてる。あ、それか。すごいな。めっちゃ端っこだ。腹が。すごいな。これはすごい匂いですね。じわじわやってみましょう。お、いい音。やばいやばいやばい。毎回やばい。これが意外に火が強い。
今工業する。ちょっと赤みがある。じゃあ焼き出るかどうか。こんな感じで。仕上げてるわけではないですが、こんな感じですね。美味しいけど、炭っていう匂いじゃないな。炭じゃない。なんか匂いだけど。初。まあ無理そうですね。じゃあ、これに入れ直して焼きましょう。食べるのはもう家の中で食べる？あ、外で食べる？外で食べる？いや、周りやったら先子供たちはじゃあ家で。今日も朝日スーパーといただきます。家なんて好きに飲めます。最高ですね。皮が好きなんでいただいてみたいと思います。いい感じですね。いけます。かなりいけます。これ戻したらあれか。これちょっと置いておきます。これかな。で、これ。いい感じに塗れてますね。今通ってる。炭火焼きってわからん。色。三角。三角ですね。着火剤は着火剤ですね。まあやっぱ説明書通り炭火の下に入れて最初だけで、これだけでやるのはあまりおすすめしません。匂い、炭のいい匂いじゃなくてちょっと火事っぽい匂いがします。まあ一旦出来上がったんで、みんなで食べたいと思います。それじゃまた。あとはじゃんじゃん焼いていきます。これはあえてちょっとこの入れ物自体はへこみも変色もないんで、こいつの場合は OK ですね。まあこれはごとくは当然のごとくなんもないね。この固形燃料だと全然焦げつきないので大丈夫ですね。で、ショーズの方は問題なく使えますね。台があるんで大丈夫ですね。最終ここで炙ってます。この使い方も面白いかも。感じで最後片付けをしていこうかと思います。この部分はもういいかな。ここに入れてショーズは先に片付けたいんで、このアイス見てようか。乾ける。明日の頭
で、ショーツの方もこれしとけば、僕ね、一回正規流のあれなんだ、やつをやると、すごい、こんな感じで変色して買ったんですけど、アルミホイルでいっとくと、そんなに変形ないんで、長持ちます。まあ、下からの風が来ないんで、燃焼がこっちよりは弱いですけど、まあ、その分ちょっと長持ちしてますね。で最後はまあ、こいつの上にこれ置いて、これが冷えたらまた直していきたいと思います。で意外とこういう、なんか、トングとか置いたりするのに便利ですね。また山の方、行った時に焚き火台として使ってみてもいいかなと思います。はい。でまた、あと片付けて終わりますね。さよなら。ここのポケットストーブですが、畳んだらこんな状態ですけど、S ビットのやつと比べると S ビットの方がかなりでかいですね。こっちでやったら鉄板いけたんかなと思います。こんな感じの効果。前回でしたが、ギリギリいけなくはないですね。まあでも落ちるね。1個内側にしてこの状態やったら、もうちょっと焦げにくかったかもしれないです。次これで試してみたいと思います。はい、みんなで美味しく唐揚げをいただきました。りちゃん美味しいですか？じゃんじゃん。